仙丈ヶ岳行ってきます。朝日が差し込んで綺麗ですね。もう尾根に取り付きました。もう天候は快晴で今回もいい登山になりそうです。涼しくて気持ちいいですね。風もなくてひんやりしてて、もう登山には最適の気候ですね。傾斜が急になってきましたね。仙丈岳の方に向かいます。後ろにはカイコマがすげえ綺麗に見えます。富士山が見えてきました。仙丈ヶ岳はこのカールを眺めながら頂上を目指すところがいいですよね。もう本当に最高です。登り始めて2時間10分が経過しました。仙丈ヶ岳を過ぎて仙丈カールを見ながら山頂を目指しています。気持ちいいですね。最高。もうカールが目の前ですね。素晴らしい。山頂が見えてきました。綺麗ですね。もう上の方は結構雪が降っててアイスバーン状態ですね。
もうすぐ山頂ですね。山頂来ましたね。登り始めて3時間、千丈ヶ岳到着しました。360度の展望ですね。もう下の山は燃えてますね。ただいま10時20分ですね。これから下り始めます。下が凍ってたのでチェーンスパイク来ました。ちょっとの区間なんですけど、安心感が全然違います。もう履くのも2分ですし、取るのも2分なので、こういう時は履いちゃった方がいいと思います。下の山は赤くて綺麗ですね。開口前を眺めながらの下山ですね。もうチェーンスパイクがあると全然速度が違いますね。気持ちいいですね。古戦場岳と開口間、すごい綺麗ですね。これ眺めながら下れるって最高ですね。古戦場岳見えてきましたね。誰もいませんね。貸し切りですね。あそこでスパイク取って休憩しましょう。古戦場岳に帰ってきました。すごく綺麗な登山道ですね。平らで最高です。もう綺麗な戦場カールも見れたし、あとは気をつけて帰るだけですね。綺麗。戦場ヶ岳は13年前に登ってとても好きになった山で、久しぶりに登ってみたくて今回来ました。前回は夏で
緑が綺麗だったんですけど、今回は雪化粧していて、またこれも綺麗でした。千住ヶ岳は千住カールが本当に素敵で大好きですね。先週鳳凰三山を縦走した時に紅葉が本当に綺麗だったので、今週の千住ヶ岳も紅葉少しは見られるかなと思ってきたんですけど、もう千住ヶ岳はもう全く紅葉が残ってませんでした。もう冬支度完了といったところですね。ただ千住カールは雪に覆われていて本当に綺麗な景色が見れました。最高の登山でしたね。山の神様に感謝しなきゃいけないですね。ありがとうございます。無事に北沢峠まで降りてきました。バスが1時と3時にあるんですけど、1時に間に合いました。今12時45分ですね。時間調整しながらゆっくり降りてきました。ちょうど5時間半ぐらいの参考でしたね。1時のバスが到着しました。これに乗って帰ります。無事に千竜荘前に帰ってきました。お疲れ様でした。